どうもこんにちは、新代理メンバーの高橋静香です。本日は面接企画となっておりまして、小井さんに来ていただいて面接官をしていただいて、今日面接を受けていただく学生なんですけれども、国立大学の理系の今4年生の方なんですけど、なかなか面白い経験をされてる方なので、ぜひどういう経験をしたのかなであったり、どういうモチベーションがあったのかなっていうところに注目して、あの面接を見ていただければと思います。ということで、本日面接官の小井さん、自己紹介をお願いいたします。こんにちは、ダイアナです。2012年に慶応を卒業してから P&G と LVMH という会社でマーケティングを担当し、その後独立しました。ワンキャリアさんや外就活 .com さんなど、様々な就活サイトで就活支援を行っていて、確実内定という本も出しています。今日はどうもよろしくお願いいたします。それでは、あの本日面接を受けていただく倉田さん、自己紹介の方をお願いいたします。国立の理系大学の工学部の4年生の倉田花子と申します。私は現在4年生の国立大学日本に通いながら、アメリカのジョージアテックという大学でリモートで研究もしております。本日はどうぞよろしくお願いいたします。早速なんですけれども、自己紹介からお願いいたします。改めまして、倉田花子です。私は現在国立の理系大学の4年生の工学部に通っております。現在行っていることとしましては、大学で触媒の研究をしているのと、もう一つはアメリカのジョージアテックという大学で人工臓器の研究開発をリモートで行っています。どうぞよろしくお願いいたします。2つの大学通うの大変だと思うんですけれども、そんな学生時代力を入れたことがあったら教えていただけますか。ありがとうございます。私が学生時代一番力を入れたことは、理系大学生のために開発した研究開発バイトコミュニティとミツバチというものです。これはなぜ作ったかというと、自身が理系の学部生にいたときに、4年生からしか研究できないことを不満に思い、理系の1から3年生が研究できる社会を目指して作ったものです。バイトコミュニティを作って、みんながバイトをできるようにしたっていうことであってますか？そうですね。具体的に言いますと、理系の1から3年生というものを学生の方々が、研究所で働いてあったりとか、研究のインターンをするような機会を私たちがコミュニティとしてその場を設けたという形です。ということは、皆さんがバイトができるようなコミュニティを倉田さんが結構お一人で立ち上げた感じですか？そうですね、私が代表として立ち上げたんですけれども、もちろん、運営のメンバーの方々であったりとか、皆さんのサポートをいただいて、皆さんと一緒に立ち上げてまいりました。結構素晴らしい活動だと思うがゆえに、なんでそこまで頑張れたのかっていうところを知りたくて、ぜひ教えていただけますでしょうか。理由としましては、私が一番コミュニティが欲しかった当の本人だったっていうのが一番の理由です。高校生の時に京都大学や大阪大学で研究開発のプログラムに参加していました。そのことがきっかけで研究が好きになって、工学部に入って大学で研究するぞと思って最初は入ったんですけども、一旦入ってみると、大学は4年生からしか研究開発ができない場所だっていうことを知ったんです。でも他の経済学部だったりとか、教育学部の子たちがインターンに行ったりとか、教育実習を通して自分の学びをアウトプットしている場所を持っているのを見て、理系の大学生もただただ授業を受けているだけじゃなくて、彼らの知識を研究やインターンという形で活かせる場所を作りたいなって思ったのが最初のきっかけです。それでは続いての経験として、挫折した経験やそれを乗り越えた経験があれば教えていただけますでしょうか。ありがとうございます。そうですね、挫折したのは大学受験です。今となってはそんなに大した挫折はないなっていうふうに思うんですけれども、当初は自分自身はある国立大学に通いたくて受験勉強をして、みんなが生きるっていう状態で落ちてしまったんですね。その時にずっと恥ずかしながら1ヶ月間ぐらい家にこもってまして、ずっとなんか、なんで落ちたんだろうなとか、すごい神様っていないよなとか、いろんなことを考えた結果、結局でも人生ってすごい網だくじみたいだなっていうふうに思いまして、今この目の前に起きてる現実っていうのは、最後の最後になってみないと、それがなんか幸か不幸かっていうのは分かれないなっていうふうに考えたんですね。一番なんかその挫折を通して学んだなって思うことは、その挫折がある前までは、自分は辛い悲しみとか、挫折があった時に、それは悲しいなっていうふうに終わってしまってたんですけども、辛いな、悲しいなと思っているっていうのは、その時の感情でしかなくて、結局それから自分があれがあってよかったなって思えるような行動を重ねていくと、
その行動を重ねた未来の自分の感情からしては、それはもしかしたら何もしなかったら黒歴史かもしれないし、それを重ねた後はもしかしたらそれはあってよかったなっていう未来にも変えれると思うんですね。でこれを通して私はすごい、人生は確かに阿弥陀くじみたいだなっていうふうに思ったんですけれども、阿弥陀くじって自分で線は入れられないけど、人生は自分でなんかそれをいい方向に悪い方向にも後から線を作り加えていけるなっていうふうに思ったので、過去は自分の行動次第で変えられるっていうのが一番大きな学びでした。そのままよろしければ長所と短所についても伺ってみてもいいですか？ありがとうございます。長所はある程度大きな挑戦に臆することなくできることかもしれませんね。まあ、理由はなぜかというと、いろんななんかすごい困難な挑戦とか、傍から見たら難しいなって思うことをしてるねってたくさん人から言われることがあるんですけれども、それはなんかなんでかなっていうふうに考えたときに、その時点でのリスクみたいなものを1年間2年間で、ああこれやったらこうなるなっていうふうに考えるんじゃなくて、80年生きた時にこれってもし失敗した時ってこんぐらいのリスクしかないよねっていうふうに考えるので、大きな挑戦に飛び込みやすいのかなっていうふうに思っています。ありがとうございます。続いて短所も教えていただけますでしょうか？短所はですね、諦めが悪いことですね。それはまあ時と場合によって長所にも短所にもなると思うんですけれども、私の場合一度掲げたものはだから絶対に諦めないっていうものがあるので、時間が決まっているっていう制限感の中ではそれはなんか短所になるのかなっていうふうに思いました。ここまでで、本日の質問は以上となります。どうもありがとうございました。ありがとうございました。面接お疲れ様でした。じゃあ早速あの問いさんの方から、合意判定、問いさんだったら、ね、一緒に働きたいと思うかっていうところをあの丸バツでお願いできればなと思います。今回の結果は丸。おお、じゃあフィードバック大きいところから入っていきましょう。全体的に非常にハキハキしていて、何をおっしゃりたいかがすぐ分かる素晴らしい論理性を持っていらっしゃいました。こういうのがハキハキしているのはもちろんのこと、一体何の話をしているのかが分からないっていうのが、実は初めての面接で最も起こりやすいトラブルなんですね。特にですね、理系で詳しい研究をしていらっしゃるということで、詳しい研究の話を一旦始めてしまうと、おそらく面接官が戸惑うだろうというところも踏まえて、非常非常に簡単な表現でご自身の研究内容であったり、どういう苦労されてるか、どう乗り越えていらしたかを語ってくださった、この分かりやすさが非常に素晴らしかったと思います。おそらく事例頭がいいからっていうシンプルな理由なのかなと思ってます。なぜ分かりやすかったかというのをもう少し深掘りしてみましょう。倉田さんが素晴らしかったのは、まず意見を言う、その後で理由を言うというセットを組み合わせていたからです。これは極めて英語的な話し方ですよね。これはペンです、なぜならばこれは棒状のものだからですみたいな、そういう話し方をされていた。これはビジネス上非常に分かりやすい話し方なんです。視聴されている皆さんもまず何か意見を言う、その後理由を言うっていうこの順番を意識するだけで、論理的に構造だったお話がしやすくなります。ぜひ倉田さんから学んでほしいポイントだなと思います。細かい良かったところについてさらに言及していきたいんですけれども、嘘がない、これが良かったポイントだと思います。倉田さんの話を聞いて、おそらく視聴者の皆さんもこの人嘘ついてないなって思ってくれたと思うんですね。どこでそれが出てきたかっていうと、人生は阿弥陀くじのようなものでっていう前に1ヶ月実は落ち込んだんですっていう素直な欠点をさらけ出してくれたりとか、虚勢を張った強さを見せなかったっていうところがすごく好感が持てました。結構その対策本を丸暗記してそのまま話してしまう就活生も多い中で、あえてですね、なんか結構落ち込みましたとか、ダメだったと思ってどうしようかと思ったっていったところも晒してくれた上で、本当の立ち直りを見せてくれた、これこそが本当にメンタルが強い人がやってることなので、嘘がない、いい面接だったと思います。バイトコミュニティで欲しかったかなというのが一つあります。倉田さんはどうやって自分のやりたいことっていうのを見つけられたんですか？実は最初別に研究は好きだったけど、その研究が何がしたいかっていうのはあんまり自分でもよく分からなか